はい、では今回関東地方5回目、臨海部から内陸部へ移りゆく工場というタイトルで説明をします。関東地方の、臨海部、海の近くでは、たくさんの工場が作られてるんですね。でたくさんの工場が作られて、人も集まってくるからもっとたくさんの工場を作ろうってなると場所が足りなくなって、内陸部陸側の方にね、工場がたくさん作られてきたよっていう話なんですね。でそもそもこれ、人口がどんどん集まってくるからこそいろんなところに工場が作られていくっていうことなんですが、なんで人が集まってくるのというところまでちょっと踏み込んでね、話ができたらいいかなというふうに思います。本当に不思議ですよね。特に関東地方っていうのはとても人口が多くいる地域だいうことなんですが、その秘密についてもね、迫れればなというふうに思います。はい、1、京浜工業地帯ですね。はい、京浜っていうのは東京の京都横浜の浜になります。ここの一帯では、人口が多い分、情報がたくさん集まってくるというところで、情報の集積地です。情報産業というのがとてもね発達しているということがあります。あと大量消費地ですね。でこれは物をこういろいろこう消費をする、食料もそうだし、さまざまなあと品物もそうですが、たくさん買って、たくさん使う人がいるからこそ、いろんなところでねいろんなものを作っているとこういうことになりますね。はい、例えば飲料飲み物とかね、あれ缶でできています、缶に、詰めていますけれども、飲料缶ってもう重いから運ぶの難しい、運ぶの大変ですよね。だけど、近くに人がいればそういったものをもう近くで作って、トラックでね輸送する時間も少なくて済むということですよね。はい、それから、次回やりますが、農作物もね、ダメになりやすいものは、近くに作って、出すと。でこれもたくさん人がいるからこそできるんだということなんですよね。はい、大量消費地であるというところでいろんな工場がありますよということです。で特に東京湾岸ですね。東京湾というところ、一応地図で確認しますが、東京湾ですね。はい、これ千葉房総半島があって、こちら神奈川ですね。で、中に入っていくと、東京ありますが、ここ神奈川、千葉、東京に囲まれているここが東京湾になります。でここはですね、たくさん埋め立てられていて、で外国の船が入ってきて、輸入した、原材料ですね、これをこう入れるのに便利だということで、製鉄所だとか、それから火力発電所、こういったものが多く作られていますね。はい、製鉄所ならば、石炭とか鉄鉱石、それから火力発電所ならば、石油ですね、こういったものを使っているということなんですが、そもそもなんで東京湾にね、こういうのが集中しているかというと、これ埋め立てやすいっていうのが あると思うんですね。はい、で埋め立てやすいっていうどういうことかっていうと、水深が浅いんですね。これはだから例えばお台場とかね、あるじゃないですか、フジテレビの。お台場っていうのはもともと何だったのかというと、江戸時代、ペリーが来た後に、外国船を、なんとか倒すと、江戸の町に、を火の海にしないために、事前にこう、排除するために、もう最後の砦として、江戸湾、東京湾にね、
作った砲台ですよね、まあ、お台場というのは。だから江戸時代の技術で十分埋め立てられるぐらいの、まあ、浅さなんですね。でこれ大事なことで、まあ、例えば築地とかもそうですよね。江戸時代に埋め立てられた場所じゃないですか。だから海の底が深いとたくさん土を埋めなきゃいけないけど、浅ければ簡単に埋め立てられると。で埋め立てられるからいろんな工場をこう自由にこう作ることができるということですね。まあ、ただ人が集まっているというだけだと住宅地をどかしたり人をこうどいてもらって、工場を建てるなんていうのはとても大変なことですよね。現地の人たちも反発します。しかし海の上だったら簡単に埋め立てることができれば、その時代時代に応じて必要な工場を埋め立てて作ることができるっていうから、これはやっぱり人気になるわけですよ。でどんどん人が集まってくる、集まってくるとまた埋め立てて、また新しいものを作ると。でそうなっていくうちにっていうことですね。とてもこういい感じの魅力的な街になっていくということなんだと思いますね。だから東京湾のこの浅さが多くの工場を作ることにつながり、それがまた人口を増やしていくということにもなったんじゃないかなと思ったりしますね。で、京葉工業地域というのがあるんですが、これは東京湾の東側、つまり、京葉のようで千葉の葉ですから、まあ、さっきの地図で言うと、この東側、この辺りですね。はい、ということですね。ここでは精油といって、まあ、油を精製するというものとか、石油化学工業、これは石油化学製品ですね。プラスチックとか、紙とか、まあ、トイレットペーパーとかもそうですよね。はい、こういったものを作っているんだということです。まあ、ちょっと住み分けをしているんだということですね。はい、京葉工業地域、ちなみに大体石油化学で、こう出てるのは、まあ、この京葉工業地域と、それから瀬戸内のね、工業地域、倉敷とかで有名なあの辺りは石油化学で結構有名ですね。はい、次、さっきも言った通り、たくさんの埋め立てができるところではたくさんの工場ができ、その工場が増えていくと東京湾だけでは足りなくなっちゃうんですよね。で西側の相模湾の方に行き、さらにその北の方の内陸部へというふうに移動していくわけですね。もう一回地図で確認しますが、ここ東京湾ですよね。東京湾から西の相模湾岸沿いに工場ができ、さらに北の厚木とかね、八王子とかこの辺りにも工場がたくさん出てきますよって、そしてさらになんと北関東の方、この辺りにも工場が増えていくということですね。はい、これが北関東工業地域というね、もので、栃木、群馬、茨城っていうね、このまあ3県は北関東工業地域に含まれます。まあ、これもともとね、盛んだったとこなんですよね。例えば、まあ、群馬であれば有名な富岡製糸場があったところですよね。やっぱりね、繊維工業、あと、まあ、戦時中とかでは航空機を作っていたりとかして、結構ね盛んな場所なんです。もともと工業が盛んな場所で、さらに広い土地があるというところですよね。はい、でこういったところが戦後東京よりも盛んでなかった理由っていうのは何かというと、ここからわざわざやっぱり東京湾とか、横浜まで持ってかなきゃいけないっていうのがやっぱ大変なんですよね。そこそこ
工業で発展はしているんだが、しかしその原材料を輸入で持ってくるってなるとやっぱり海沿いがいいんだっていうところで京浜工業 地帯とか京葉工業地域とかそういったあの、東京、神奈川、千葉の方が発展していたんですね。ただそこら辺がいっぱいになってくるともうあの北の方の関東の土地を使おうっていう動きになった。これとですねもう一つは北関東自動車道、これの開通がすごく大きかったんだというふうに言いますね。これ実は北関東っての自動車道っていうのはあのな、東西のラインなんですね。この横のラインですね。ここに自動車道ができたと。でこれどういうことかっていうと、ここなんですが、通常この東京とか千葉とか、東京とか、横浜とかに持ってきたものを、こっちの日立中港とか日立港から出せるということになるんですよね。はい。これ実はあの横のつながりができたことで、より近く簡単に輸出ができるようになってくるので、ここかなり注目されていくだと。北関東自動車道の開通で、茨城の海から、まあ、輸出ができるようになってくるというところで、最近北関東自動車道、関東のね、工業地帯、工業地域がとても発展してきてるんだよという話です。はい、まあ、全体で復習すると、まあ、東京湾の海っていうのがとても埋め立てやすいところでそこが発展していくんだけども人口が増えていくことで内陸部へ行くと、そして内陸部もまた発展していくんだということですね。はい、関東地方のこの工業の発展については以上です。